冷たいのを乗っけます。ほら、あ、一気に上がってる。一気に上がったよね。規模の小さいデバイスだったらこうやって稼働させることができるよっていう、そういうレイジの原理的にはそのジェイベック効果っていうのを利用してね。今日はこのね、よく学校教材で使われてるその、はい、ペルチェ素子っていうんだけど、ペルチェっていう名前、人の名前なのね。基本原理としてはそのゼーベック効果って言って、そのそうそう、2つの種類の金属とか半導体組み合わせて、あの温度が違うものを組み合わせると、その間に電子のこうなんていう偏りが生じて電気が生じるっていうね、ゼーベック効果ってね、はい。一方ね、その電気を流すことでまた同じ、うん、その半導体とかその物質間金属間で温度差を生じるっていうのをペルチェ効果っていうから、ちょっと混乱するんだけど、はい、ちょっとペルチェっていうのは人の名前なんだけど、それで混乱するんだけど、これはペルチェ素子って形で普通に市販されてるものなわけ ね。じゃあこいつを使って実際にそのまあこれこっち実はもう用意したんだけどこれ氷に今乾剤塩を、はいはい、入れといたのね。結構冷たいわけよね、マイナス10何度とか、うん、まあ、うまくするとマイナス20度ぐらいなんだけど、はい、でここにこれからお湯を入れてみるからね。で温度でそうそう、これで下からこうやって温めて、上こうやっておっていうかな、うん、上冷やしてみて、それでここに電気が流れるかっていうのをやってみるから、はい、ね。お湯を汲んできたんだけど、これ多分沸騰しててもね、ここだともう80度割っちゃうぐらいになっちゃうね。で先にちょっとね、このテスターを先にね稼働させておくね、はい、でちょっとこうやって見えるようにするけども、ここにペルチェ素子を今貼り付けてあるわけ、うん、でこういうふうに下ね、お湯ね、紙コップでお湯ね、80度ぐらいだけど、実際にはほんのちょっとしか、うんうんうん、温まらないんだけど、もうすでにほら少し電圧上がってるでしょ。あ、本当ですね。今ここは、ね、そう、今 0.9V ぐらいね。はははね、で今直接、テスターにも今ソーラーモーターにも今つながってるんだけども、うん、これではまだ作動しないね、はい、まだ作動しないね、もう 0.16 まで来てる、うんうん、でこれちょっと冷たいのを乗っけます。ほら、あ、一気に上がってる。一気に上がったよね、ね。まあ、もちろん低電圧でこうやって動くモーターだから大したことないって思うかもしれないけど、もう 0.5 まで来てる、うん、すごい。もちろんここの、テスター自体に内部抵抗あるので、これ外してしまえばもっとなんだよね、回るってことですよね、うん、一回じゃちょっとこっちを外してみるね。外してみると、あの電圧効果がどのぐらいあるかっていうのもあるんだけど、これちょっと外してみるね。ほら、うん、多分 0.15 ぐらいの押し上げ効果はあると思うんだけど、うんうんうん、これこのモーター自体が多分20オームぐらい、うーん、抵抗あるんだけどね、はいはい、まあこんな感じで、ね、うん、それでね、で結局こっちから今下がね、こう暖気があったかい、うん、でそんなに暑くはないわけよ、はい、まあ、多分もう60度ぐらいになっちゃってると思うんだね、下がってるんですね、うん、多分ここの熱感からすると40度ぐらい、うん、だから夏の暑い、はいはいはい、そのほらいわゆるヒートアイランドの状態で、何かこう鉄板とかヒート器すごく熱くなる、ね、車なんかすごく熱くなるみたいな、その状態にして、うん、あとはこの冷気、はい、これは極端に今冷やしてるっていうふうに思うかもしれないけど、これ多分水道水でもいけると思うんだよね。ちょっとやってみようか。水道水汲んできたんだけど、はい、ほら夏場でもさ、打ち水みたいな感じですか。そう、夏場でも多分ほら地下水とか冷たいじゃない、深層水じゃないけど冷たいでしょ、はい、でこっちがいわゆる夏のヒートアイランドだと思えばいいよね。夏のコンクリート、はいはい、そう、まあ、はい、まあね、直射日光とかそういうこともあるんだろうけど、はい、熱をこう偏在させて、うん、このペルチェ素子でね、うん、こう挟むと、そうすると電子の偏りが生まれて低電圧のもの、規模の小さいデバイスだったらこうやって稼働させることができるよっていう、そういうレイジのものね。まあ、ということで、高校で言うと大体物理で、はい、これ紹介されてるね、そういう、まあ、深層台って形で紹介されてることもあるし、うん、環境教育ってことでね、最近は取り扱われることが多い、そういうネタでした、うん、原理的にはそのジェイベック効果っていうのを利用していると、うん、でこれ製品としてはねペルチェっていうからちょっと混乱するんだけど、どっちっていうのは、うん、原理的には
表裏一体の現象、うん、ゼーベック効果とペルチュ効果っていうのは表裏一体 の、うん、あの表現で現象 で最終的に電気信号に変える方をゼーベック効果、はいはいはい、で温度の方の差でね得られる効果の方を利用あの主張するときにはペルチュ効果って言ったりするわな、うんね、で実際にはほら冷蔵庫とか、はい、あのほら CPU のクーラーとか、そういうことに応用されてるんでね、うんまあ、そんな感じです。なるほど、はい、じゃあ教材紹介だったということで、はいね、ペルチュ素子です。はい、紹介、はいね、こっちだともっと激しく、あー、おー、回転が全然、やっぱ温度差があればあるほど、そうだね、なるほど。あとはこれね、あのいわゆるほら層を重ねればね、はい、セルを重ねれば LED グラフが普通に光る、そうそうそう、だって今 0.7 ぐらい出てたから、そう、多分、うん、まあ、電圧効果あるかもしれないけども、あの、まあまあまあ、教材としては結構優れた教材だっていうことね、うん、ということでした。教材紹介です。